長渕剛さんがデビューした時は地元の福岡では非常に有名で、九州産業大学を出たシンガーということでね、すごい有名だったんですよね。で、なんか吉田拓郎の影響は受けてるんだけど、なんか声はいいし、歌うまいしみたいな感じで、もちろんね、かな心から愛していますよと、甘い言葉の裏には一人暮らしの寂しさがあった。寂しさゆえに愛が芽生え、お互いを知って愛が終わる。別れは涙で飾るもの、笑えばなおさら惨めになるでしょう。こんなに好きにさせといて、勝手に好きになったはないでしょう。逆恨みするわけじゃないけど、本当にあなたはひどい人だわ。だから私の恋はいつも巡り回って、巡り巡ってか、振り出しよう。いつまでたっても恋の矢はあなたの裏に胸に刺さ